市内で注目の活動を行っている団体や個人、また地域のおすすめスポットやイベントなど地域の情報を発信するコーナー、笑顔満点、地域の力。今回は地域で子育て、子育て支援事業コロコロ広場をお送りします。市内で注目の活動を行っている団体や個人、また地域のおすすめスポットやイベントなど地域の情報を発信するコーナー、笑顔満点、地域の力。今回は三郷地域の子育て支援事業コロコロ広場を紹介します。こちら三郷社会福祉センターの会議室では、子育て支援について会議が行われているようです。伺ってみようと思います。こんにちは。こんにちは。今は何をされていたんですか？6月の2日の月曜日にコロコロ広場を開催しますので、それに向けて のチラシ作りと、当日行います歌とか手遊びの打ち合わせをしておりました。コロコロ広場ではどんなことをされているんですか？はい、コロコロ広場は身近なところで0歳からの未就園児さんのお子さんとその保護者の方々が一緒になって、歌とか手遊びとか、それとか情報交換をしたりして、ほっと安心のできる広場として開催をしております。どのような方がメンバーをされているんですか？はい、コロコロ広場の運営は三郷地区民生委員児童委員協議会の皆さんと、それから三郷地区社会福祉協議会の皆さんと、三郷保健センターの皆さんが主体となりまして、あと津市社会福祉協議会の三郷支部の皆さん、それから子育て支援のボランティアの皆さんの協力を得て、地域一体の形で取り組んでおります。ではどのようなきっかけでコロコロ広場を始めたんでしょうか？はい、近年少子高齢化、各家族が進む中で、子育ての不安や悩みを持ちながら誰にも相談できずに孤立した状態の中で子育てをされている親御さんが多くなってきております。また三郷地区におきましても子育て支援の場が少ないのが現状です。コロコロ広場は子育て支援の一つとして、子育て中の方が子育てを楽しく、また子育てを通じて仲間づくりをしてもらおうと、平成21年の7月にスタートいたしました。コロコロ広場が始まって地域からの反響も大きかったようですね。はい、そうです。当初は奇数月のみの隔月開催でやったんですけども、地域からの要望もありまして、平成24年度から毎月の開催となりました。今年度からは月にもう1回第3月曜日にプチコロを開催しますので、合わせますと月2回の開催となります。できたばかりのチラシをこれから地域の家庭に配布しに行くそうなので、同行させてもらいました。こんにちは。今日はね、6月のコロコロ広場のチラシを持ってきました。はい、それからね、裏にプチコロの案内も貼っていますので見てください。はい、お姉ちゃん幼稚園行ったの？寝てたのかな？もう眠いのかな？じゃあね、はい、よろしくお願いします。お邪魔しました。ごめんね、これコロコロのチラシ持ってきたよ。わ、いつもありがとう。この前プチコロよあちょんでな、あのほら畳の日はどうやった？何の日？あのプチコロの時。あ、でも
狭いけどさ、狭いけどさ、やっぱりああやって遊ぶとかあるとな、うん、割と来てもうたしさ、そうそう、多分、ま、仕事しないお母さんとかはやっぱり日中さとしても喋られてもおいでへんしな、子供二人やとやっぱ大変やでな、ああいうとこ行くと遊ばせれるし、な初めての試みやけどさなんかいい雰囲気やったしさ、うんうんうん、な続けていくとな、いいな、また来てね、ありがとう、くるくるもやけどプチコロも来てあーっと、ね、ありがとうわ、じー気になるな、バイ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 皆さん広場の開催を楽しみにしているようでしたね。そうですね、やっぱりチラシを持って行かせてもらうといろんな話もできますし、やっぱり友達を誘って参加してもらったり、おばあちゃんの参加もありますし、ご夫婦で来ていただいたり、なんかだんだんに輪も広がって楽しい場になっていってます。コロコロ広場当日を迎えました。三郷社会福祉センターホールでは朝から会場の準備が行われ、次々と参加者たちが集まり始めました。寺坂さん、今日はたくさんの方に来ていただきましたね。そうですね、14組28名の方に来ていただいております。また町外からも何人か来ていただいております。この日コロコロ広場では手遊び歌や親子の触れ合い遊びなどが行われ、参加者たちはとても楽しそうに過ごしていました。コロコロ広場は随分地域に浸透してきているようですね。はい、三郷地域には子育てサロンがなかったので、作ってコロコロ広場を作って5年目になります。で、地域の方はもちろん、近隣の方もたくさん参加していただくようになりました。で、コロコロ広場に参加するのに、お子様はもちろんですけど、お母さん方が大変喜んで輪が広がってきております。そしてその中に民生委員さんも入って、だんだんと広がりを見せております。嬉しいことです。コロコロ広場では三郷保健センターの保健師が育児、お子さんの成長、健康に関する相談や身体計測も行っているそうです。コロコロ広場で育児の相談や身体計測ができると好評で、利用される方々も増えています。来てもらっているお母さんたちからは、安心して来れるという声も聞かれます。地域の人たちと一緒に子育てをしているという実感を感じながら相談ができる場所となっています。参加された感想を教えてください。はい、以前に関東の方に住んでいたんですけれども、そういった他の地域と比べても本当によく頑張っていただいてて、民生委員の方たちが手遊び歌であったりとか、いろんな劇であったりとか、すごくいろいろな催しをしてくださるので、とても楽しく、しております。この子はまだ一人っ子で、保育園とかにも行ったことがないので、同年代の子たちといつも楽しく遊んでるので、すごくいつも楽しそうにしてて、すごくありがたい施設です。寺坂さん、今日は皆さんとても楽しんでいらっしゃいますね。そうですね、今後はどんな催しが行われるんでしょうか。はい、毎月季節に応じたイベントを企画しております。来月は7日の日に七夕飾りをみんなで作ろうと企画しております。また10月には運動会ごっこ、来年の3月にはコロコロ広場卒業記念としてペンダンを作ってお渡ししようかなと考えております。楽しみですね。そうですね、コロコロ広場は毎月第1月曜日にこの三郷社会福祉センターの1階で行います。また偶数月には三郷保健センターさんの健康相談、栄養相談も合わせて行います。プチコロは第3月曜日に社会福祉センターの2階におきまして開催をいたします。皆さんぜひ遊びに行ってください。